よく来たな、エルスリードの末裔よ。お前は。我が名はボーゼル。このベルゼリアのイナ、全世界の支配者だ。全世界の？世界とは大きく出たな。大きく？いいな。我にとってこの世界など小さな箱庭に過ぎぬ。混沌の神の名のもとに世界をあまねく破壊で満たしてやろう。そんなことはさせん。このラングリッサーがある限り。危険ラングリッサーか。封印の解けた今となってはもはや脅威となるものでもない。なんだと。我を再び封印せんとするなら我の元までたどり着いてみることだな。それができるのならだが。ボーゼル様、ここはお任せを。侵入者どもを血祭りにあげてみせましょう。任せる。この地へと足を踏み入れたことを後悔させてやれ。待てボーゼル。ここを通りたくば私たちを倒すことだな。そういうことですん。いいだろう。ならば力ずくでも通してもらう。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。虚空の闇に潜み偽りを司る亡者よ。我が命役に従い汝の力を示せ。末死ぬえるカオス。どうしたんだ。幻覚の術を使ったのだ。これから全てはボーゼル様のため。荒ぶると舞吹雪け。少し調子に乗りすぎですね。これ以上好きにやらせはしない。
遅れは取らん。行くぞ。闇の軍勢相手です。手加減なしで行きましょう。力がみなぎってくる。ここが正念場ですな。通してもらう。なんとしても突破する。魔物なんかに負けてられるか。
よし、今だ。ニコリス様、配置につきました。いいぞガリウス、そのまま敵を蹂躙するがいい。荒ぶる峠、舞い吹雪け。バルディアのレディ、貴様を殺してやる。陶器の渦よ、巻き起これ。大地の牙食らい尽くせ。